とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はタワー攻略やっていきたいと思います。今回は30回で、難しい場所が3箇所あるかな。16階と25階、27階、それぐらいですね。まあ、とりあえず序盤は結構楽なのでサクッといきましょう。まず入りましたら武器追い打ち入れておきましょう。追い打ちがあるとないとじゃあやっぱりちょっと違いますので、最初から入れていくといいですね。まず1階はこんな難しい敵もいないし、サクサク倒していけると思います。まあ、矢はしっかりとね、できる限り避けた方がいいと思います。まあまあ避ける練習もね、ここら辺でできるんじゃないですか。しゃあで、終わりかな、これで。ここでもうおしまいですね。で、1階、2階と、箱がありますので、必ず忘れずに取るようにしましょうね。1階クリアでーす。2階に行きまーす。報酬で、これ汚染された種。これがね、今回、むちゃくちゃ使えます。汚染された種はね、今回むちゃくちゃ使える。まあ、最初の序盤のうちはね、この種の、毒ダメージで結構倒せますもんね。で、終盤の方になっても、敵の足止めでものすごい使えるので、今回このね、汚染された種は絶対取ってください。これ間違いない。しゃあ。で、箱は忘れずに開けてくださいね。こうね、結構凍結されて結構めんどくさいんだけども、この種があると意外とね、めんどくさくなくなる。冬のあの凍ったスケルトンか、あいつ一撃でいけるのよね。なのですごく楽です。報酬いりません。次行きます。で、ここなんかも、汚染された種はね、ものすごい使えるのでいいんですよ。本当に今回の序盤から中盤にかけての攻略は、汚染された種、これがかなり重要だと思います。足止めをしつつダメージまで与えるんだからね。普段はちょっと敵が強すぎてそこまで使うこともないかとは思うんだけども、このタワーではね、無類の強さを発揮するね。本当に羽はいい思った。いけなかった。まあいいや、行きましょう。もう大体のダメージは与えてるので一発ずつで倒せるでしょう。むしろ盾でいけるか。はい、3回クリアです。ちょっと落ちちゃったけど、ここ報酬いりません。そのまんま行ってください。で、ここも同じくですね、種を使いながら行くと、結構楽に、進めると思います。この徐々にダメージがやっぱりでかい。じゃあ、で、囲まれないようにね、位置取りは結構重要視してやってください。位置取り重要ですよ。 OK、種でダメージをだいぶ与えてるので、いい感じに倒していける。よし、もう少し、反対側に3体ぐらいでおしまいですね。はい、あと1体か、終わり。まあ、全く問題ないと思います。はい、ここ報酬何もいりません。で、追い打ちはね、3まで入れて OK です。で、ここなんだけども、クリーパーもね、一応出てくるんですよ。でも種があればなんとかなると思いますので、まあ、種でうまいこと倒してみてください。で、ここね、こいつら結構攻撃力がエグいぐらい高いです。なので
まあ、盾をうまいこと使いながら、足止めをしつつ戦ってみてください。うん。まあ、ここは本当に、使えるので。しゃあ、いいね。で、あとはもう少しですね。終わりかな。はい。本当に汚染された種が、超役に立つ。で、ここ、森の矢筒ですね。武器取っていきたいとこなんだけども、森の矢筒で行った方が安定するかな。あとあと。よっしゃ。まあ、ここも同じく、種を使いつつ、で、森の矢筒も、遠くのやつにね、使いながら行くと、いい感じに倒せると思います。OK。この召喚のやつらがね、結構めんどくさいんですよね。OK。終わりに。まぁ、ちょっと最後にガーッとダメージ受けたんだけども、まぁ、やられるほどのダメージではなかったので大丈夫でしたね。6体クリアです。ここ報酬でボーンクラブ。これおすすめです。取っていってください。エンチャントが吸血、8、追い打ち。まあ、とりあえず1、1、1入れておけば大丈夫です。エンチャポイントはね、残ってるんだけども、まあ、後々、ちょっと、防具につけたいので、残しておいてます。で、ここももう、言わずと知れた、ことですね。森のやつと、あとは種を使いながら、うまいこと戦っていってください。はい。で、蜂がね、ついてるので、蜂を結構多めに召喚できたら、儲けもんです。まあ、出ないときは一回も出ないんだけどね。すごいいっぱい出てきてくれれば、かなり早く倒すことができます。おしまいかな。7回、クリアです。次に行きましょう。で、ここ、ヌスットのアーマーを取っていきます。まあ、エリクサーのカバンでもいいかもしれないですけども、俺はこっちの方が、いいかなと思います。なぜかというと、クールダウンがついているからですね。クールダウン3。そして、タンブルビーとサプライズギフト1、1入れてください。で、ここでヌストのアーマーをスパイダーアーマーに変えていきます。このスパイダーアーマーが、クリアまでずっと使います。一番使えるやつかなと思いますね。今回のタワーで。すごくいい感じなので、装備してください。やっぱね、このね、ロッパー吸収っていうのが、ものすげえ役に立つ。うん。ロッパーの吸収量はすごいよ。で、攻撃速度も上がるしね。ものすごくいいです。いいことずくめよ、本当に。よし。もうちょっとでおしまいかな。終わりか。はい。クリアでーす。はい。で、ここ、何もいりません。そのまま行きまーす。あ、で、エンチャント、多めに入れましょう。ここ、働き鉢をね、2にした方がいいですね。まあ、このボスでは使わないんだけど。まずこっちですね。ここの、のびちゃんから、落としていきまーす。まずはね、伸びが結構うっとうしいので、伸び落とした方が、これはいいかなと思いますよ。はい。で、あとはエンダーマンです。ボーングラブの射程があれば、問題なく倒していけると思います。はい。逃げられた。種はこいつ効かないからね。おしまい。10回クリアでーす。で、ここ何もいりません。そのまま行きましょう。で、ここは問題ないっすね。はいはいはい。ちょっと今若干びっくりしたんだけども、まあそんな時でも OKOK、種を使っていけば
問題ないので大丈夫でしょう。じゃあもう一発か。もう今のでねだいぶ敵を落としているのでそんなに敵はいないと思います。で奥の方に、クリーパーたちいるんだけども、まあ、今回は蜂でうまいこといきましたね。敵がいない時でも種があれば全然余裕で倒せると思います。11回クリアです。でここの報酬でドラですね。今回もドラは使います。ドラ、はい。でここは別に問題ないですね。そのままサクッと進んでいきましょう。途中でちょっと敵がバーって出る時あるんだけども、それも問題なくいけるんじゃないですか。うまいこと、ああどう。じゃあこのね足止めの種を使ってさえいけば問題ないはず。これか。あと上に2体ぐらいいるかな。本当にこの種は今回は優秀だ。12回クリアです。ここ報酬いりません。そのまんま進んでください。で、エンチャント追加していきましょう。サプライズギフト2とタンブルビー2ですね。これで大丈夫です。武器エンチャも、まあ、入れていってもいいですけども、まあ、全然十分かな。うん、ここもうまいこと足止めを使っていってください。うん、蜂がうまいことね、出てきてくれればそれでいろいろと楽なんだけども、まあ、出ない時でも足止めしてね、でうまいこと戦っていけば大丈夫です。やっぱクルダウンがね入ってるっていうのはすごく大きい。ああやばい変に動いた。よしで終わりかな。そろそろしゃ待てい。このねちょっと若干後ろに逃げる敵にもものすごく有効だからいいよね種は。よしあとこいつと上の1匹でおしまいでしょう。はい13回クリアです。ここ報酬いりません。そのまんま行きましょう。でここもいつも通りですね。まずはこっちも敵を全部倒して、で開けてから中を倒すという感じですね。前になんかねこう徐々にダメージを与えとけば後であんまり戦わなくていいのでちょっと楽ですね。うん、いや危ない息できなかった。うまいこと中に、あ出たか。中にうまいこと蜂がね出ていってくれれば意外と中を掃除してくれて楽ですね。行くぞ。よーし行け。うまいことね1回で全部バーって進めれば気持ちいいんですけどね、なかなかそのタイミングはないよね。うそなんで引っかかった。ではこれでおしまいですね。よっしゃあ。でここ報酬でボーンクラブを取ります。で報酬です、あ報酬じゃないエンチャントですね。鋭利そして、クリティカルか追い打ちどっちでもいいです。俺は追い打ちの方が好きかな。うん、パワーでは追い打ち。普段だったらあのキノコあるのでクリティカルの方が好きかもしれないですけど、パワーでは、ま、基本、今回もね後の方でキノコは出るんだけども、うーん俺はそこでねキノコじゃないやつを取るんですよね。なので追い打ちの方がいいかな。
よし、終わりかな。15回クリアでーす。で16回、ここがね結構敵が多いです。なので注意していきましょう。とにかく足止めと森のやつをうまいこと使って倒していってください。このジオマンサーとビーバーとか、とにかくめんどくさい敵がワンサが出ます。なのでここはね本当に要注意、超要注意です。 OK、 危なくなったらこっちの方、ここら辺に、逃げ込むと意外とうまく倒せると思いますので、まあ後ろにね引いたりもしながらやっていくといいですね。はい、16回クリアです。あまり敵の真ん中にね突っ込まないようにするとさらに安全になるんではないでしょうか。でここバジーネストと森の矢筒を変えていきましょう。敵が出だしたらバジーネストを設置して戦っていきます。でここにねジオマンサー出るんですよ。ジオマンサーを早めに倒しておきましょう。あいつめんどくさいんでね。であいつさえ倒せばあとはもう雑魚です。倒していってください。これでとりあえず終わりかな。よっしゃ、当たるかな、あっちどうだろう。である程度こっちをねこう片付けとけばちょっと楽かな。では取りに行きます。はい、あまり無茶して前に進まない方がいいですね。うん、無茶するとやられちゃいますので罠で。でここの箱も取り忘れないように、まあ忘れないと思うんですけどね。次、報酬何もいりません。そのまんまいきます。でここパワー勝利でスパイダーアーマーを上げちゃってください。このスパイダーは最後まで使います。でここ真ん中にバジネットを置いて自分は、そこの方で戦うと意外とうまくいくと思いますね。でやっぱタネだね、ここもタネがとにかく優秀。タネを本当に使っていってください。クールダウンが効いてるのでどんどん使えると思いますので、タネでガシガシと足止めをして、あ、やばい、トム、めちゃくちゃいことしやがって。はい、この足止めが本当にねだよね。こっち、行け。よし、終わりかな。あー、いや、これでラスト19回クリアです。問題ないですね。でここ、俺は輝くハープですけども、まあ汚れたでも力の弓でも好みで行ってください。俺は輝くハープかな。でエンチャントで、ヒューズショットクリティカル虚無ですね、111入れていきます。はい、でこの2体です。右の敵から倒してください。ドラを使って一気に攻める感じですね。うまいこと倒せなかった。 OK、 まあ問題ないですね。エンダーセントも問題ない。ドラを発見してガシガシと戦っていきましょう。ドラがあるとね結構早いですね。おい、雑魚ばっかり呼ぶな。よし、 OK、 20回クリアでーす。
で、ここ報酬何もいりません。はい、ここ問題ないですね。遠距離で戦っていくと結構いい感じだと思います。これはすぐ進まずに、ここである程度、敵を減らしてから先に進むようにしてますね。意外と出てくるんで、ここをまず倒してから進んでます。よし、 OK、 行こうかな。あ、挟まってる。最初倒していかなければ結構あれなんだよね、また戻ってきたりとかしてめんどくさいところになるんで、最初に俺は倒すようにしてますね。いけ、ここ特に問題はあれですよね。まあ、出さなくても全然よろしい余裕なんだけど、いけます。はい、終わり。で、ここ愛のメダルを取りましょう。愛のメダルとこれバジーネストを変えていきますね。まだね、汚染された種は使えます。まだ使える。うん、本当にこれパワー低くても拘束時間は一緒なので使えるんだよね、これ。よし、よっしゃ、 OK。 お、まだいたか。クモも一緒に倒したと思ったんだけども、終わり。では奥に進んでいきましょう。こうバーって食らうけども、吸血で回復するシステムですね。いけ、はいはいはい。アイメダルが回復はしないか。あ、するね。いけ、あと1体。はい、問題なし、クリアでーす。で、そろそろ難しいとこが近づいてきましたね。25階と27階が若干難しいです。でもそれまでは楽ですね。この報酬いりません。で、ここも問題ないですね。クリーパー多いんだけども、まあ愛のメダルとかしっかり使っていけば問題ないですね。うん、愛のメダルとか種ね、汚染された種、この2つも間違いないです。ここに楽勝。はい、セーブしたもいるね。よし、これでおしまいだ。23回クリアです。報酬何もいりません。で、ここ落石でやられないでくれよ。俺よくやられるんですよね、落石で。大丈夫ね、 OK。 で、ここも問題なく普通に進んでいってください。で、最後の最後にエンチャンターが4体ぐらい湧くのかな。そん時が若干注意ですね。出てきた時に早めに愛のメダルを使ってやるとうまいこと、いけると思います。よし、まあ、それまで愛のメダルは、まあ、取っててもいいんじゃないですか。まあ、なくてもいけるけどね。うん、いけるけども、まあ一応安全策として最後の最後に取っておくと、まあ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 いいですよ。はい、次出てくるからね。いけ、最後の最後のエンチャンターが結構欲しいので
注意してください。もう終わりだね。はい、24回クリアです。報酬いりません。あ、でエンチャントね、入れていきましょう。あ、違う、こっちの方がいいな。結構弓使うので、クリティカル、そしてヒューズショット若干上げてください。ここはね、若干敵が多めです。いや、若干じゃないな、結構多い。なので、まあ、基本弓で戦うのがベストですね。で、囲まれそうになったら、愛のメダル、もしくは、汚染された種を使ってうまいこと、安全なところまでね逃げ込んで戦うとか、そういう風にするといいですね。結構ね、バーって出てくる。あぶね、いけ。OK、大丈夫ね。はい。でもちょっと防具のね HP が、クエストにあまり合わなくなってるので、だいぶダメージは受けちゃいます。オッケーね。ヒューズショットがね本当にいい感じなんですよ。ヒューズショットがむちゃくちゃいい感じ。倒せるかな、無理か。あと少しですね。終わり。25回、まあ、囲まれないように注意してやってみてください。ここ報酬何もいりません。そのままいきましょう。で26回は特に問題ないと思います。楽勝ですね。止めをうまいこと使っていけば OK ですね。いいね。パワーガードの強さは結構脅威だしね。愛のメダルで仲間にするとかなり役に立つ。移動も速いし攻撃力も高いし、で、あと耐久力もあるからね、そうそうあいつはやられません。で、あと1回、確かタワーガードが出てきた気がする。まあその時も、おっ、大阪の下にいる愛のメダルを使えば OK ですね。 OK、 あ、ミスった。愛のメダルじゃないの使った。倒してくれ、ナイス。はい、26回クリアです。27回がまた若干難しめですね。でここ報酬キノコもいいんだけど、俺はねここパワーシェイカーなのよ。パワーシェイカーだと、30回のボスが結構簡単に倒せます。パワーシェイカーできます。でここがね、多分今回のタワーで一番難しい。もうとにかく敵が多くて、でエンチャンター、ジオマンサー、クリーパーも出るね。なのでとにかく注意して、エンチャンターとジオマンサーはまず倒す、まずは倒そうと。そうするとだいぶ動きやすくなるんでね、あいつらを先に葬ってあげてください。はいはいはい、ジオマンサー遠い。まだ来るよ、まだ来るからね。愛のメダルは準備しておいてください。あー、危ねー。あー、危ねー。いけ、よし、 OKOKOK。 一番注意するのはエンチャントされた、よし、クリーパーだから、あーいつはマジで注意してください。まあ足止めがねなくなったんだけども、愛のメダルとパワーシェイカーでワンパンで倒せるので、まあ注意していってみてください。ここ報酬でバーストクロスボウですね。
エンチャント入れてください。長弾と毒の雲3。これで OK です。はい。んで、一応タンブルビー入れてください。サプライズギフトは、2のままで大丈夫ですね。防具をあげます。はい。まあ、スパイダー、これ最初から最後まで。最初って言ってもあれか、5回ぐらいだったか。そっからずっと使ってますね。で、ここは弓で、バシバシ撃っていくだけでいいです。敵がね、こう、ブワーッと出てくるところの、この毒の雲の威力がすごいんだよね。毒の雲が、まあ、とにかく、長弾との相性が良くて、ガシガシ倒せます。もう、毒の雲はね、意外とパワーで、適性がある。うん。で、長弾って、すっごい当たるのよ。で、その場その場に毒の雲が発生するので、すごいいいですね。ちょっと毒の雲の評価が、俺の中で上がったね、これ。終わりかな？うん。ちょっと今後、タワーでは毒の雲はちょっと使っていこうかなと思いました。で、ここは、まあ、うん。ここら辺まで来ると弓は別にいらないんでね。取らなくてもいいんですけども。まあ、ないなっていう人は取ってください。ここ報酬、無知です。無知。なぜ無知かというと、無知のね、この虚無。これが大事です。虚無。で、クリティカルを2まで入れてください。あとは別に入れなくて大丈夫ですね。下のイリュージョナーから倒します。ドラを当てて、で、パワーシェイカーでビシビシ叩きますね。それだけで OK です。はい、OK に。パワーシェイカーがね、もうとにかく凶悪。むちゃくちゃ強いです。虚無との相性が抜群。ということで、今回も攻略やっていきました。まあ、16回、25回、そして27回、注意すれば全然余裕かと思います。周回速度だけども、まあ、1周30分だね。30分か31分とか、それぐらいでいけるので、まあ、前回よりは周回しやすいかなと。うん。前回よりはマシですね。では、報酬、最後見てみます。何が来る？あ、ウィザー、いいね。達人はいらない。ファントムを持ってるからいりません。あー、ショックウェーブかー。ウィザーは、叫び、いりません。さあ、ショックウェーブぐらい取っときましょうか。はい、ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。